今回はコラボキャラや期間限定キャラで個人的に持っててよかったキャラ10選をやっていこうかなって思います。1体目はディズニーコラボのヴィラン万次郎ですね。使用回数は160回です。アンチウィンド、アンチワープのギミックを持っております。このキャラはね、キンキの極28、エリミネーター、カウシーディアで活躍しましたね。まあ、注目すべき点は SS ですね。カッパやジョン万次郎と同じ SS を持っています。なので、クエストによっては悪さできてしまうとんでもないキャラクターなんですよね。いやー、こういうキャラをさ、なんでコラボキャラで出したんだろうね。まあ、ヴィラン万次郎はね、ラック90にしておけば、開運スポットを拾ってしまえば、運枠として使えるんで、まあこれからもね、ヴィラン万次郎には期待しております。こういうキャラクターはね、本当に長持ちするんで、これからもね、まあ使おうかなって思っています。はい、2体目は正月アルファのベネットアルファですね。使用回数は158回です。超スピード、 SS ターンチャージ、スロ爆発 EL、 防御弾ブラスト、 SS の友情コンボバフのセットでネオとね、組み合わせて使うことが多いですね。主に近畿の極26やモンストの日の激究極やモンストの日の初期の超絶でやることが多いですね。貫通で超スピードにできて、白爆発 EL 持ってて、友情コンボブースト 1.8 倍してくれるんで、もしかしたらね、今後もね、ネオに限らず活躍するかもしれませんね。ちょっとこのキャラクターは本当にネオがね、強すぎるんで、持っててよかったなって思うキャラクターですね。はい、3体目は大の大冒険のスライムですね。使用回数は1030回です。いろんなメダル稼ぎとしてだいぶ優秀ですよね。重力バリア、満員水、ゲージでダメをワープと4つのねギミックに対応していて、ほぼねどこでも使えるキャラですよね。正直弱いところはゲージがあることだけなんですよね。まあ直近で活躍したのは鬼殺隊コインとか正月のオラコイン、ケイウサの集会や新ベドのメダル集会ですね。まあ正直スライムはガチの人権キャラクターだなって思います。今後ね、ゲージなしの重力バリア、埋水、ダメをワープの星に貫通爆発が出ない限り、スライムはねずっと使っていくんじゃないのかなって思いますね。正直スライムの復刻を望んでる人結構多いんじゃないでしょうか。はい、4体目はクリスマスアルファの神王アルファです。使用回数は599回ですね。友情コンボの超絶貫通拡散弾と超強クロスウェーブの組み合わせで、まあ大活躍してるのはやっぱり野間クエですね。水の間、火の間、光の間、闇の間で使えて最強ですよね。他だとまあ直近だとケイウスの集会とか鬼滅コインのワンパン集会、近畿の極22で大活躍してますね。今ね、自分もねちょっとずつではあるんですが、ランク上げしてるんで、神王アルファはね持っててよかったなって思っています。はい、5体目はシャーマーキングコラボの朝倉陽ですね。使用回数は74回です。友情コンボ ×2 の高スピアップの時点でね、もう優秀なんですけども、やっぱりね、なんといっても SS ですね。ヒット数や触れた敵の数だけボス必中の割合 SS はやばいですよね。うまくいけば 100% 以上削るのは化け物です。これのいいところは、どんなね特殊防御されていようが問答無用でね削るところですね。最近だと無惨やネネキリマルで活躍しましたね。アンチアビはね3つ持ってて、キラー2つ持ってるんで、朝倉陽はね本当に長く使われると思います。まあね、弱いところが戦型が砲撃型なんですよね。砂時計取ると4ターン縮めてくれるのはいいんだけど、正直ね、それ以外は活かせきれてないんですよね。まあバランス調整で砲撃にしたと思うのでしょうがないと思いますけどね。6体目は夏休み2022のアザトースアルファですね。使用回数は640回です。特徴的なところは超バランスにできて、友情ブーストとコピーを持っているのが一番の特徴ですね。まあこのキャラはネオとのコンビで持っててよかったなって思いますね。超バランスと友情ブーストのコピーから出るリフレクションリングは破格ですよね。近畿の極27が友情ゲーになっていたのは正直びっくりしました。直近だと鬼滅コラボの牛太郎&ダキや、あの銀玉コラボのうつろで大活躍していましたね。
あと光のまでね使えたりするんで、自分はねアザトースアルファは持っててよかったなって思います。はい、7体目は仮面ライダーコラボの仮面ライダー1号&2号ですね。使用回数は215回です。まあ特徴的なところは超バランスにできて SS がワンパン SS ってところですね。最初ね、このキャラクター実装された時はあんまりね良くない評価だったんですよね。ですが9月にね降臨された超優秀運枠のダウトでワンパン枠として大活躍しましたね。それにねとどまらず、さらに優秀運枠のサマでも大活躍しましたね。サマはねラスゲまでやると本当にめんどくさいんで、仮面ライダーワンパンは本当に楽々でしたね。まあさすがにね次の水豪術ではね仮面ライダー防がれてしまうかと思いますが、仮面ライダーはね本当に持っててよかったなと思うキャラクターですね。個人的に貴族生の中で一番強いキャラクターだなって思います。8体目は呪術ゼロコラボの乙骨ですね。使用回数は85回です。超バランス型にできてファーストキラーを持っております。 SS がね割合 SS となっております。画面全体的に約 20% の爆発と超強力な属性純愛ビームで、クエストによってはねワンパンできてしまうという恐ろしいキャラクターですね。しかも超バランス型ですので、超バーにしていたらね闇属性に対しては純愛ビームはさらに強力になるのはすごいですよね。友情コンボはハイクロスティンガーにパワードライブと超強力な友情コンボ、これは属性友情ですので、まあこれまた強いんですよね。クエストによってはねワンパンできたり、アビリティがね豊富ですので、乙骨はねなかなか強くて持っててよかったなって思いますね。はい、9体目はワールドトリガー2段の篠田本部長ですね。使用回数は50回です。超バランス型にできてエナジーボールを持ってて、さらにワンパン SS を持ってるという割とやべえキャラクターですよね。アリア、イグノーと豪絶2種をねワンパンできてて、その時点でもね結構評価高かったんですが、最近降臨されましたクシャンティで最適ワンパン枠として輝きましたね。最新豪絶でハマるし、優秀な運枠のアリアでもねワンパン枠として使えているので、個人的に第2の仮面ライダーにねなりつつあるかなって思っています。超バラのねエナジーボールは悪さできるので、篠田本部長はねまだまだ大活躍するんじゃないでしょうか。10体目はワールドトリガー第1弾のクアユーマですね。使用回数は516回です。超スピードのキャラクターで、スピードアップそして友情ブースト付きのコピーというサポート系が重視された友情がついておりますね。クアユーマは豪絶のねアリアをワンパンしたり、幅広い超絶や爆絶をねワンパンしたりしていましたね。そしてまあその時点でもねだいぶ評価は高かったんですが、2022年の年始に登場したキャラによってさらにね評価は上がってしまいましたね。まあおなじみのネオですね。ネオクガというコンビでいろんなクエストをぶち壊しまくっていましたね。直近だと鬼舞辻無惨とか近畿の極24イグノーや栄冠の闘技場の6の4で大活躍しておりましたね。超スピードでスピードアップの友情コンボと友情ブースト付きのコピーの組み合わせがあまりにもねレフレクションリングとの相性がめちゃくちゃいいんでね、ネオとねクアユーマのコンビは本当に大活躍しましたね。はい、ということでコラボキャラクターや期間限定キャラクターで個人的に持っててよかったキャラ10選をやってみました。ぜひね皆さんが持っててよかったキャラクターを教えてくれるとありがたいです。じゃあバイバイ。